はい、こんにちは。おもちゃデザイナーの相澤です。この番組はね、私がデザインをした、おもちゃたちを一個ずつ紹介していくという番組ですが、まあ私の作品もね、せいぜい60点かな、まあそんなもんで、まあネタ尽きちゃうわけですよね。で、考え出したのが、一つは、保育子育て面白ゼミというね、私がまあ子育てとか、保育に関してのお話をするとね。で、新たにまた新企画をスタートさせることにしました。おもちゃデザイン講座と言います。本日はその第1回目をご覧いただきましょう。タイトルはクラーセンの脳内を探るというね。クラーセン研究ではおそらく私は、自分ではまあトップであろうという自負があります。ですので、はい、どんな話になるでしょうか。まあギャラリーも交えてちょっと講座をしてみたいと思います。はい、デザイン講座始めますね。まあ本日はですね、いきなりもうレアなところというかね、もうクラーセンって言ってね、わかんない人もいますよね。ペアクラーセンというね、ドイツ生まれのもう天才おもちゃデザイナーがいるわけです。ね、私の大好きなもう、スイスネフ社で、ほぼドル箱と言っていいでしょうね。キュービックス、それからセラ、それからアングーラ、ダイヤモンド、ね、この4つをデザインした、まあ、天才おもちゃデザイナーと言っていいと思います。このクラーセン研究から、私はあのクラーセンが好きで好きで、もうクラーセン研究をしてネフシャーが好きでネフ研究して、その末にもうね、好きがねある程度飽和量を満たすというか、なんかね、まあ器から水が溢れるように、好きっていう気持ちが飽和になるとどうなるかっていうとね、研究するんじゃなくてもうあとは自分で作るしかないってね、そうなっちゃうんですよ。そうして作ったのが、釣り山と藍染です。ですから私がデザイナーになるきっかけっていうのもスイスのネフ社であり、そしてペアクラーセンだったんですね。で、クラーセン研究はしました。本当にしました。で、クラーセンに最初に会った時にね、あれは1989年とか、あ、違うわ、1991年にね、クラーセンに最初に会った時に、まあいろんな話しましたけれども、僕ね、立方体が好きなんだよって彼が言うわけです。で、立方体が好きなんだって言って、コートのポケットからこう出してきて、これをいつも持ち歩いているんだって言ったのが立方体なんです。だいたいね、セラの立方体くらいでしたから、多分一辺20mm、2センチくらいの、まあ、小さな立方体をいつもいつも持ち歩いて、もう30年持ち歩いてるって言ってました。で、よく見るともうね、立方体なんだけども持ち歩いたせいで、欠けてはいないんだけどね、もう丸くなってるんですよ。それがね、こう見せてもらって、おお、すごいね、思いました。ということで、立方体とクラーセンの関係、これを本日は、ギャラリーの皆さんいますね、テストするよね、うん、聞いてねえよとか言わないね、はい、テストというのは抜き打ちでやるから意味があるんだとかね、先生、そういう先生いましたけども、はい、本日はテストをしたいと思います。じゃあそのテスト用紙を1枚取ってもらえますか。はい、テスト用紙をね、私昨日作りましたね。どういうものかっていうとね、はい、こういうものですね。はい、立方体6つね、ありますね。はい、この立
方体をどうするか、はい、これがテストです。はい、では、ギャラリーの皆さん、今日むさ苦しい男がね3人いるんですよ。なぜ女子がいないのかね、ここにはね。はい、まあ、このテスト、もちろん、名前書いてもらって点数をつけますからね。はい、じゃあ始めたいと思います。はい、ではテストを始めますね。はい、テスト用紙配るからね。はい、どうぞ。まず、はい、名前とクラス名書いてね。はい、何組でもいいですよ。松台組でも、ね、KK 組でも、中村組でもいいですよ。はい、で好きなペンを選んでください。これラインマーカーです。はい、ラインマーカーで、はい、まあ、KK 組、はい、KK 組、はい、KK 組ですね。営業組、上野くん、はい、深沢くんですね。ざわって言われるでしょ。言われるよね。はい、はい、では、問題を出します。問題あえて書いてなかったね。任意の頂点、わかりますか？立方体の点は8個ありますね。はい、任意の頂点選んでください。選んでどれでもいいですよ。まだやらなくていいよ。はい、そこから辺を通るね。辺を通って、一筆書きをしてもらいます。一筆書きをして、つまり、はい、ここ映ってるかな、はい、この点選ぶとしますね。これはこの点を選んだら、もうこっちへ行くかこっちへ行くか、あるいはこの点々はまあ見えてないね、透けてる点々ですけど、こっちへ行くか、ここの点を選んだところで3つの道があります。どの道行ってもいいですね。ここを例えばこう行ったとしたら、ここで二股分かれますね。そしたらまたどっち行ってもいいです。大事なのは一筆書きですから、同じ辺を二度通らないってことと、はい、大事なのはもう一個あって、最後に最初の点に戻ってくると、これをやってもらいます。6つ立方体がありますけどね、6種類あるかどうかは分かりませんですが、はい、種類が多い人が、高得点です。ここできるですので、はい、最初の点に戻ってくるっていうのは大事ですよ。はい、それやってみてください。OK ですか？同じ形が2つもしここの中にあったら、2つ目は10点ですが、3つ目は0点になります。かぶってるとですね、はい、で1個20点です。1個20点で4種類実はあるんです。4種類あるんです。4種類あって、あと2つが今までのかぶりが1個ずつ別のものがあれば100点になるようになってます。あー、俺3種、ん？これ？はい、それでも鬼たついきます。はい、お願いします。じゃあこれで見えてるかな。ちょっと抵抗の色が悪かったですね。この点から、じゃあ私は添削を緑でやりますね。はい、
ということで、はい、本日成績、満点の人は、はい、ありがとうございます。はい、鬼たつでした。はい、まあテストというこれ名前の遊びです。で、今やってもらったテストが遊びがね、プラセンの脳内を探ることになっていくんですね。それをこの後ご覧いただきましょう。はい、テスト終了しましたね。どういうテストかっていうのをね、まずね、ちょっといきましょうか。まあここにこういう絵を描きましたけれども、立方体の絵です。で、任意の点を1個選ぶ。まあ例えばこれならこれ、ここからスタートをして辺を通る。辺っていうのはこことここと今後ろ側のこのこれがね、3択ですね。ここを選んだ時にね、まあ例えばこういったとします。ここから今度は、2択になりますね。こういくかこういくか、ともかく辺をたどっていって、全部の辺を通る必要は全くないんですけれども、最初の点に戻るというね、これをいくつか探ってほしいとね、こういう課題でした。まあこのテストの、まあこの課題の意味がどこにあるかっていうとね、一筆書きですから、こういってこう戻ることはできない。ですから、こういったらこっちかこっちかどっちか。まあ、こういったらこう来る。で、ここでまた二択になるわけですね。じゃあ、下へ行こうかとか。で、今度こっち行ってみようかとか。で、大事なのは、元のこの起点に戻るということですね。こっからの戻り方は、こういう戻り方もあれば、こういう戻り方もありますね。で、戻ることの意味って何かっていうと、行きっぱなしではなく、戻るということは塞ぐということで、そこで辺もしくは面の分割が、可能になってくるというね。で、これはあの課題は6つありましたけれども、実は回答というのは4つしかありません。で、ここで私が書いた、4つの回答をご覧いただきましょうね。こんな感じです。で、本日はニカメさんも用意してますので、ここでニカメさんに詳しく、ご覧いただきましょうかね。はい、こんな4つです。はい、この4つですね。で、8つ絵が描いてありますけれども、実は上下、この2つは、向きが違うだけで、同じ分割だということが、まあ、お分かりいただけるんじゃないかと思います。これとこれも同じ。で、これとこれも同じですね。やや分かりにくいというのは、これとこれが同じだということです。これとこれ、なんで同じかっていうのは、向きが違うっていうことで、後でね、現物というかね、クラーセンがこの分割で作った積み木をご覧いただくと、お分かりいただけるんですね。さあ、じゃあそれぞれの4種類の分割が、どのような、これを、例えば、塞ぐことで、面の分割、辺の分割ができるというふうに、申し上げましたけれども、じゃあこれでどんな分割ができるか、ちょっと見てみましょう。こんな分割がありますよ。ね。はい。この分割は何かというとね、ピンクで今面を描きました。そうするとこれ板ができますよね。ピンクの板の面。これを例えば10センチの立方体だと、考えると、1センチの、板。ここ10センチ。10×10×1センチの板が10枚で立方体ができると。ね。こういう、まあ、例えばこれを積み木だと考えると、これが面白いかどうかは、ちょっと、さておきなんですけれども、おそらくね、これはね、モンテッソーリー教育系の、いわゆる教具ですね。まあ、おもちゃではなく、教具、教える道具っていうね、そういう中にこれはきっとあると思います。じゃあ次の分割行ってみましょうか。はい。これは、ここを、
ここ起点だとしたら、こう来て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 、つまり2面で構成されているっていう感じかな。そうすると、これはどんな分割が可能か、はい、これ見てみましょうね。はい。こういう分割が可能になります。はい。これは、これを面だというふうに捉えると、厚さまた1センチっていうふうに考えると、1センチの L 字の面がこう、だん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 、小さくなっていって、一番小さいのは、1センチかける1センチかける、はい。ここが10センチですからね。1センチの角棒、10センチの1センチかける1センチの角棒、長さが10センチの棒になると。これ積み木だと考えると、やや難しいかなと思うんだけども、ちょっと考えてみて、ここをね、例えば1センチで切っちゃう。一番上をね、1センチで切っちゃう。そうすると何になるかっていうと、実はこれがね、アングーラになるんですよ。もちろん気弱は違いますよ。気弱は、40% になるのかな。2.5 倍する。ね。例えば、これを 2.5 倍する1センチ気弱ですから、2.5 倍すると 2.5 センチ気弱になるでしょ。そうすると、ここをこういうふうに切ってしまうと、1センチで切ってしまうと、アングーラの、まあ、分割にも、なります。ただ、これではなく、中心、この辺に中心がありますね。この中心に向かって、各点から切り込みを入れるっていうね。こういう考え方があるとしたら、これになります。はい。じゃあ、これ行ってみましょうか。ね。はい。はい。こんな感じです。これは、どういう積み木かっていうと、はい。実は、ここに、現物がございます。はい。トゥリアの、ね。これ、トゥリアと言います。ね。トゥリアの現物がここに、今、こんな感じで見ると、わかりやすいかな。こんな感じでしょうか。こんな感じで、はい。お分かりいただけますか？この絵とこの絵が同じだということですね。はい。この分割はトゥリアになりました。はい。次行きましょう。この分割ね。これ取ってみましょうか。はい。これ取ります。そうすると、これを、この、ね。まあ、一筆書きの回答を線の分割で例えるとしたら、これは間違いなく、はい、キュービックスになりますね。はい、じゃあここで立つかな？立たないかな？もう一個。はい、じゃあここでちょっとね、これを立てたまま、はい、よいしょ。キュービックス、ここにあります。ね。はい。キュービックス。はい。これと、これが同じだということは、こうやって見ると、わかるかな？こうやって見る。ね。あ、こうやって見ると、これと、これが同じだってことがわかりますね。それを、こうか。こうか。こうだな。こうやると、これとこれ、ね。これとこれが同じで、この絵を見ると、今4分割ですから、肉厚が 2.5 センチの角棒を使ったキュービックスの分割になると。こういうことがわかります。はい。次です。次。これね。これはどうかというと、あ、まあもちろんここで、キュービックスとか、今、トゥリアとか出てきましたけれども、それぞれの動画を撮ってございますから、詳しくはこの積み木どんな風なんだろうと思ったら、トイチャンネルの方のキュービックス、トゥリアをご覧くださいね。はい、じゃあ、これと同じ分割で、今度は線ではなく、面の分割を施してみました。
そうしたらこういうものができますよね。これは何かって言ったら、はい、もうお気づきでしょうか。はい、ここに、はい、セラがございますね。セラこう取ると、はい、面の分割で、はい、お分かりですか？これと、これ、同じだということが分かりますでしょうか。ね。ですから、これは、この同じ分割をだんだんにこういう風にしていって、やがては、はい、立方体にすると。ね。これが、ですから、キュービクス、セラ。この分割は、二つの積み木がここから生まれました。はい。では、最後。これね。これは、はい。こんな分割が考えられます。ね。この字。この字で今、はい。鉛筆で書きましたけれども、この字分割を、例えば、ここで、2センチだ。2センチで分割したとします。そうすると、1、2、3、4、5分割になってますね。で、これは板になりますよね。で、これはこの字。この字が1個、2個。これさ、たった3パーツでできた積み木ですね。果たしてこれが面白いのかっていうと、やや疑問が残りますね。はい。じゃあ別の分割がないだろうか。って考えると、今度はこれが、こんな分割がありました。はい。これは何かっていうと、はい、ここに、アルキュブスというね、こういうものがあります。ね。アルキュブスは、はい、これも詳しくはアルキュブスの動画をご覧くださいね。私撮ってますから、アルキュブスの動画は。はい。でも、はい、ここで、こうして、こうやるとわかるかな？ね。これは、向きとしてはこうか。こうだね。これで同じかな？これとこれが同じだというね、ことがわかりますでしょうか？そうすると、この分割は、こっちでも、はい。今度は、これがこうきますよね。で、同じパーツが、これは今度は、こっちからも来ます。こっちからも来ます。上からも行けます。はい、こうして。こういう積み木が成り立ちますね。つまり、この分割からは、このアルキュブスができたと。さあ、クラーセンは、これで1個、これで2個、これで1個、3つ立方体の分割を考えてましたが、はい。まだ開けてない窓がありますね。はい。何でしょうか。はい。この窓。ね。最初のこれ。この分割。これをですね、板、面ではなくて、こう考えたらどうだっていうね、形がございます。これが、これなんですね。はい。お分かりですか？はい。これは四角い筒みたいな状態ですね。四角い筒みたいな状態で、あえてここで線をね、5センチのところで、書いてございます。はい。これが何かというと、はい、ここで後ろで隠しましたが、はい。これでございますよ。はい。こう取るとこうなります。ね。はい。これは、はい、まさに、はい、これね。これ、カレーって言います。カレー組木って言ったりもしますが、カレーという作品。ね。つまり、可能な限り、立方体の、まあ、辺の分割、線の分割は、クラーセンがすでに、ね。まあ、すべてをやっていたということに、気づかされるわけですね、ここで。ということで、まあ、クラーセンの天才性っていうのがね、ここで、もう一つまた、触れてしまうわけですね。まあ、こんな風に、カレーも、塔になったりするんですけれども、カレーはカレーで、また別動画ね、ございますから、それをご覧いただくとして、ここでは、
クラーセンが、まあ、キュービクス研究を、続けてきて、まあ、可能な限りの分割を試みたというね。まあ、彼がね、リズメでこういうふうにしたかどうかは、実はわからないんですよ。ひらめく人だから、発想が、まあ、天から降りてくるみたいなことをよく言います、彼は。ですから、天から降りてきたのかもしれませんが、私はそれを、クラーセンを分析するときに、まあ、どうしたってね、リズメで攻めていくしかないわけですよね。というふうに、まあ、私のこれは一つの遊びです。試験のようなこともしましたが、遊んで、結果として、まあ、5つの、はい、じゃあ立方体戻しましょうか、これね。これもね、10センチの立方体なんですよ。こうして、こうやってやっていくとね、10センチの立方体になり、はい、これでね、はい。トゥリアもまた、こうして、この3つで、ガバッとね、ガバッと。こうして、はい。で、これをこう塞ぐと、ね。これでまた、立方体になり。ただ、トゥリアはね、このままだと、壊れてしまう。で、キュービックスでしょ。両側から押さえる必要がある。押さえる必要がある。ね。で、セラでしょ。で、最後は、アルキュブスと。ね。アルキュブスは、はい、こうして、はい。パーツは、よいしょ。こうしたら、はい。ここもまた入れ子になってますね。ここがこう入る。ここがこう入るんだけど、真ん中にこいつが入ると。ね。入れ子になって、真ん中にこいつが入ったら、よいしょ。ね。入ったら、よいしょ。これがこう入ると。ね。入りますよ。こう入る。ね。入るはずだよね。じゃあこうしていやダメアルキュブスじゃあ先にこっちやっちゃおうはいこうしてはいでこれをこうしたらこれ入れてはいいやー大変だはい素晴らしいですねはいということでこのキュービックスの立方体の分割をそれぞれ形にしたものを並べてみました。ということで、クラーセンの脳内を、探求しましたけれども、面白かったかな自信がありませんが、私はこんな風にクラーセンを、研究いたしました。では、デザイン講座第1弾、これにて、終了。ご視聴ありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録をお願いいたします。